はい、どうもカールです。今日なんですけど、広島県福山市の僕の視聴者さんがおすすめしてくださった美味しいラーメン屋さんを全部で5店舗ご紹介していきたいと思います。今回ご紹介させていただく5店舗は僕のインスタグラムの方でアンケートを取らせていただきました。ほんと福山って美味しいラーメン屋さんの激戦区ですよね。どこに行くか毎回悩みます。っていうか友達とかみんなにどこがおすすめか毎回めっちゃ聞かれる。手加減旋回。今回のこの僕の動画がこれから福山市でラーメン屋さんどこ行こうか悩まれてる方の少しでも参考になったら幸いです。よかったら最後まで見ていってください。よろしく頼む。それでは行っていきましょう。はい、ではまず1店舗目はこちらの麺屋良太郎さんです。こちらの良太郎さんは東深津店と沖ノ上店があるんですけど、今回は沖ノ上店にやってきました。こちらの良太郎さん、辛いのが好きな方にはすごく人気のラーメン屋さんです。僕がいつも注文するのは当店一押しと書かれている赤丸麺です。今回はこの赤丸麺とチャーハンセットを注文しました。もうこのカウンターに並んでるだけでもめちゃくちゃ美味しそう。やるじゃないか。見た目だけじゃなく香ばしくていい香りが漂ってきます。良太郎さんのこのチャーハンも毎回頼んじゃうんすよね。ラーメンとチャーハンの背徳感。覚悟を決めましょう。この赤丸麺の上には大量の炒められたもやし、その中にニラ、唐辛子、ニンニクスライスが入ってます。あとは小さなサイコロ状になってるチャーシューが入ってるんですけど、これがすごく美味しい。スープは見た目から辛さが伝わってくるような色で、一口スープをすすると辛さの中にこれでもかっていうような旨味がたっぷり詰まってて、ついついレンゲを持つ手が止まらなくなる一杯です。麺は平打ちのストレート麺。この麺がスープの色に染まっててより食欲を刺激してきます。上の野菜は炒められた香ばしさとニンニクのいい香りが口に広がり、そこにもやしとニラのシャキシャキ感が加わることでより美味しさを倍増させます。あと忘れちゃいけないのがこのチャーハンですよね。このチャーハンもめっちゃ美味しい。ほんとみんなにも食べてほしい。いでよ我が主もおべえよ。皆さんもぜひ麺屋良太郎さんでこの美味しいチャーハンと赤丸麺食べに行ってみてください。チャーハンセットにしたけどもう美味しすぎて替え玉も頼んじゃいました。ヤッフー。はい、では次2店舗目はこちらの尾道ラーメン一丁さんです。こちらの一丁さん、地元のリピーターだけでなく市外から来た観光客の方やビジネスで訪れる方も多くいます。ランチタイムには外まで行列ができてて待ち時間必須の人気店です。負けられないわ。メニューはシンプルでラーメン、大盛りラーメン、あとはチャーシュー麺とチャーシュー麺の大盛りがあります。店内はコの字型のカウンター席のみで、カウンター席からは目の前でラーメンを作ってるところを覗くことができました。一丁さんのラーメンの特徴といえばこの熱々のスープとたっぷりの背脂ですよね。もうこれ目の前で見てるだけでお腹がずっと鳴ってました。来ました。こちらが今回僕が注文した唐揚げセットです。一丁さんのラーメンは醤油スープに豚の背脂、あとはチャーシュー、ネギ、メンマが乗った一杯です。このザ・尾道ラーメンっていう見た目がめっちゃいい。これは強敵だな。熱々のスープは甘みや醤油の旨み、そして出汁の味わいや適度な油加減が口の中に広がります。麺は細めのストレート麺。この麺とスープの相性が非常によく、そこにチャーシューのアクセント、あとはサクサクの唐揚げ、もう最高です。こちらの一丁さん、福山駅からのアクセスも非常にいいので、まだ行かれたことのない方はぜひ一丁さんのこの美味しい尾道ラーメン食べに行ってみてください。
はい、じゃあ次3店舗目はこちらのバンバンさんです。こちらのバンバンさんは千田店と大門店があるんですけど、今回は本店の大門店に来ました。オープンの10分前ぐらいに行ったんですけど、もう5組の方待たれてましたね。それぐらい人気のお店になってます。バンバンさんといえば台湾ラーメンと担々麺、そこに定食では天津丼や麻婆丼、オム丼のセットなどが選べれるような形になってます。人気の定食はバンバン定食みたいです。がっつり食べたい方にはおすすめ。こんな形で単品メニューもあるので、まずはバンバンさんの台湾ラーメンや担々麺食べたい方はこちらがおすすめです。一品料理も充実しているのがすごくいいですよね。メニューを注文してからカメラをセットして、なぜか始まった筋肉チェック。まあ最近あのグルメ巡るよりも週3でジムに行って筋トレばっかりしてるカールです。来ました。こちらが今回僕が注文した台湾ラーメンと天津丼のセットです。今回僕が注文した台湾ラーメン、辛いの食べると翌日お腹痛くなっちゃうんで一番の辛さにしたんですけど、辛いのが好きな方は上の上まであるんで、どんどんチャレンジしてみてください。スープを一口すると辛さの中に旨味が溢れ出してくるような美味しい台湾ラーメンです。辛さもダイレクトに味わえて、口の中に美味しさが広がって最高です。この天津丼も初めて食べたんですけど、めっちゃ美味しかった。次回はちょっと担々麺食べに行きたいですね。皆さんもぜひバンバンさんで美味しいラーメン食べに行ってみてください。はい、では次4店舗目はこちらのラーメン匠深津本店さんです。こちらの匠さん、視聴者さんで好きな方結構多かったですね。僕最近豚骨ラーメンあんまり食べなくなったんですけど、ラーメン匠さんの豚骨ラーメンは定期的に食べたくなります。注文はタッチパネル式。豚骨ラーメンは極上豚骨、黒豚骨、赤豚骨から選ぶような形です。今回僕が注文したのは定番の極上豚骨と、あとは単品で餃子とチャーハンを注文しました。こんな感じで中華そばや煮干しつけ麺もあります。来ました。まず来たのはこちらのチャーハンです。鶏皿2つ頼んでないんですけど、チャーハン1つしか頼んでなかったので、こうやって持ってきてくださるところすごくいいですよね。今回極上豚骨の他にこの塩ラーメンも注文してみました。2つこんな感じで並べるだけでめちゃくちゃお腹空いてくる。美味しそう。せーの、いただきます。この極上豚骨のスープ、クリーミーな感じのまろやかさにコクがあり、口全体に美味しさが広がってきます。このスープと細麺の相性が非常に良くて、食べ応えも抜群です。チャーシューも2枚入ってて大きいサイズで柔らかかったです。ちなみに紹介し忘れたんですけど、塩ラーメンの方は鶏と煮干しのスープにサバや鰹節を加えた魚介の効いた塩スープです。なので塩ラーメンというよりは出汁の効いたラーメンっていうような印象でしたかね。もちろん豚骨ラーメンは1杯だけで終わらず、替え玉をいただきました。1杯目は普通に食べて、2杯目は高菜と紅生姜を加えて味変していただきます。これがまた最高なんですよね。皆さんもぜひラーメン匠さんで美味しい豚骨ラーメン食べに行ってみてください。はい、では最後5店舗目は福山市松永町にあるこちらのラーメン天さんです。こちらのラーメン店さんも福山ではすごく人気、有名なお店ですよね。いつも待ち時間や行列ができてる印象です。今回は平日の夜の閉店間際に行ったので、スムーズに入ることができました。メニューはこんな感じで、卓上の上にはもやしや調味料がたくさん置かれてました。毎回ラーメンを待つ間にもやしをちょっぴりいただきます。
来ました。こちらが今回僕が注文した天ラーメンです。上にはもやし、ネギ、チャーシューが乗ってます。この醤油スープ本当美味しくて毎回ごくごく飲んじゃいます。スープを一口すくうととんでもなくいい香りが広がってきて、この細麺と絶妙に混ざり合う味わい、これが最高ですね。チャーシューも肉厚トロトロに煮込まれてて、これお酒と絶対合いますね。そしてこちらのラーメン店さんでも忘れちゃいけないのが替え玉ですよね。さっきの卓上にあったもやしを加えて最後の一杯をいただきます。やった！ほんと一度で二度楽しめるってめっちゃ満足感あります。皆さんもラーメン店さんでこの美味しい天ラーメン食べに行ってみてください。はい、ということで今回は広島県福山市の僕の視聴者さんがおすすめしてくださった美味しいラーメン屋さんを全部で5店舗ご紹介させていただきました。他にもアンケートで美味しいお店をたくさん教えてくださったんですけど、今回ご紹介しきれなかったので、また次回の動画で今回ご紹介しきれなかったお店をご紹介させていただきます。いかがでしたか？今回の5店舗皆さんの福山で好きなラーメン屋さん入ってましたでしょうか？僕のインスタグラムでは今回のようにアンケートを取って視聴者さんの好きなお店、ご紹介してほしいお店、新店舗などを聞いて行ってるので、ぜひ皆さん僕のインスタグラムの方もフォローお願いします。YouTube のコメント欄も全部拝見してるので、そこから足を運んでたりもします。僕のチャンネルでは広島県福山市の地元を中心に中四国全国の素敵なお店やグルメやカフェなどを紹介してるので、よかったらチャンネル登録と高評価の方をよろしくお願いします。それではまた次の動画で、バイバーイ。